宣伝担当セガの超宇野です、よろしくお願いします。チョールさん、チョールさん、はい、今日も盛り上がってますよ。笑ってはいけないとか出てくれへんかな、ダウンタウンさん。宇野さん言うてみんなめっちゃ盛り上がるけど、ダウンタウンさんポカーンやろな。そしてもう一方どうぞ。はい、はい、今日も皆様からのコメント期待しております。セガのセクシー斉藤です。あれ、台本に一度大きな拍手みたいなこと書いてあるの。あれみんな、てんてんてんでもコメントありがとう、本当に。いやいや、だからカメラ前やめなさい、そのペン。カメラ前のその水星の赤で。なんで僕映さないのかな。ね、何もばっか映してんじゃねえよ。喋ってる人、本当に。喋ってんの俺だから。喋ってる人映そうキャンペーン中今ね。名前だけ映すね。間違ってる。ああ、そういうことじゃなくて、あのさ、サイトのサイの字が難しいから、もうそうちょっとよらんと、ああ刀に Y に宇治の一歩抜けたやつかみたいなね。セクシーさんはね、声だけセクシーですからね。ああ、はい、ディスってますね、ディスってますね、ディスってますね、兄さん。絶対覚えとけよ、ほんと。なわけで、じゃあ今日は何をしに来ましたか。何をしに来ましたか。言うにことから聞きました。何をしに、何、ちょっと待って、おい、宇野さん笑っとらんとたまには怒りだあれ。言ったよ、言ってよ。何を結構意味は光らせとんねん。遊びでやってんじゃねえんだよ、こっちは。ごめんなさい、あ、来ました、目来ましたよ、目って来たよ、今。ごめんなさい、宇野さん、もう一回怒って。目、あー、宇野ちゃん、宇野ちゃんちょっ、宇野ちゃんちょっ。そこに何持ってな、宇野さんで結局落ち持ってるんですか。キャワイ、ほら、すげえ、すごいな。いいですね。いいですか、本題入って。どうぞ。はい、ということでですね、今日は、つい先ほどですね、ニコニコ生放送でも生放送されていたんですが、はあ、ついさっき決まった情報、こちらをですね、ちょっとご紹介したいと思います。今出ました、はい、東海に2015、こちらがですね、幕張メッセ国際展示場4番から7番ホール、2015年年明け1月31日土曜日、そして2月1日の2日間、行われる、まさにこの4番から7番ホールですから、相当すごい。あのニコニコ超会議の まさに党会議っていう戦う版ですね。こちらの方が詳細が発表になっておりました。はい、知ってますよ。なんか大会ブースとか実況ブースとかライブステージとか、すごい規模のお祭りなんですよね、これ。そうそうそう、その党会議だけにね、その言うたら格闘ゲームだけやと思ったら、花札からカードゲームやなんか個人が作った自作のゲームを集める、もう、ゲームで戦うと名の付くもんはなんか始まると。なんかさっきホームページ見たら、大人の方でもレトロゲームとかも楽しめるとか、なんか本当になんだ、戦うだけじゃなくてゲームを楽しむための祭典みたいで、すごいね。はい、将棋とかやってたりするのかな。そういうことですよね。ちょっとこの詳細はね、もう僕もまだこのホームページはじっくり見れてないので。なるほどね、決まったとこやから。はい、で結構流動的かもしれない。そうなんです。でうちがなんでこの、そうね、東海議の話するかと申し上げますと、はい、なんとこのゲームの祭典にアーケードブースに、なんと APM から3タイトル参加が決定いたしました。なんで宇野さんなんだよ。宇野さん関係ねえ。宇野さんがやったみたいな。宇野さん頑張ったんかな。これ交渉したの俺だからね。でも本当さっき、でもその交渉しろって言ったのは宇野さんでしょ。斉藤君交渉してきた
から前って言ったの宇野さん。柳さん次の台本言ってもらっていいですか。じゃあこの3タイトル、はい、何が入りましたか。はい、ご紹介いたします。今回こちらに入りましたのはタイトル、この3タイトルになります。デッドアライブ5アルティメットアーケード、そして電撃文庫ファイティングクライマックス、はい、ブレードアックスフロムシャイニング、この3つが参加決定いたしました。でもこれってあれですよね、全国であの大会するって言ってたやつじゃないですか。さすが綾乃、察しがいいですね。これが本当に我々一番最終段階まで調整してたことなんですけど、そうですよね。先週ここでお話しした時には、我々の全国大会は2月予選スタートですよっていうふうにお話をしたところなんですが、なんとここでこの D1 アルティメットクライマックスのもう3タイトルが出ちゃうんで、あれ全国大会の開幕戦を東海に2015で行います。すごい。これじゃあ勝ったらその全国の切符がもらえるんですか。もらえますよ、もちろん。宇野さんそういうことでいいんですか。そうです。なるほど。宇野さんに聞くとか書いてないけどね。なるほど、宇野さんに聞く確認という意味でね。あ、なるほどね。上の人間にやっぱり確認なら聞いた本人に聞いてほしかったけど、最終的に上の人間にも聞かなあかんから、ほうれん草っていうから、うん、でも本当これさっき台本の差し替えになったばっかりですから、そうですよ、直前で。ほんでその何ですか、やる人はその急に前倒しに行っていいんですか。まあまだ願書出そうから言うてる間に日変わるってありなのこれ。そうだよ。まあとはいえですよ、栄えある一発目の全国大会の切符をつかむんですから、これで名誉がありますよ。ああ、そういうことか。さあということで、まあその切符っていうからには、あの柳原さんちょうどいいタイミングで振ってくれたんですけど、はい、この大会ってまだどういうレギュレーションでやるかっていうの発表してなかったんです。あら、なるほど。なので今日ここで今初出しとなりますが、はい、この D1 アルティメットクライマックスブレード、これは夏に行われた D1 アルティメットクライマックス同様、すべてシングル戦で行います。シングル戦、これでも、これこんだけのでっかい会場のところで一人ってものすごい緊張しません？まあ緊張はもちろんしますし、店舗大会の予選とはもう規模がまず違いますでしょ。用意どんでなかなか始めるすごいですよ。でしかもチームじゃないからね、もう一人でも戦いになりますけど、誰も支えてくれない状態で追い込むと、宇野さんお守りにね、し宇野さんお守り発売するのいいですね、それ採用。あれこれ台本進まねえんだけどさ、なんだっけ、とはいえ、ちょっと待ってよ、雑にやるのやめようよ。そこは折れないで。あ、セクシーの生実況聞きたいとか超嬉しい。そうさ、あれ言ってるセクシーの方が多いのよ。ホームページちょっとね、見ていただければ分かるんですけども、先ほどちょっと実況者の一覧も出まして、なるほど。サイトだけプロフィールすごい張り切って出ちゃってるんで、あ、いいじゃないですか。めちゃくちゃ恥ずかしいんですよ。宇野さんは実況しねえからな。はい、宇野さんは感想になるからね、実況という、はい、ということでこちらのですね、全国大会一抜きを目指す意味でも、そして大勢の前で自分の腕前を披露する意味でも、はい、ぜひともご参加いただきたいと思います。お願いします、はい、すっごい楽しみですね。私も見に行きたい。めっちゃ呼んでんだもん。もうちょっと上手にできんか。感情込めろよ。あ、エントリー方法とかはどうなるんですか。なんで棒読みすんだか。そうですね、急遽決まったかい、内容ですから、こちらでも本当に D1 アルティメットクライマックス、ブレードとはちょっと違いまして、闘撃じゃない、東撃東海にうちの会社があるとこですか。あかんかん、東銀河東海に2015のこちらの参加レギュレーションに準拠します。はい、そしてこちらの方が事前エントリー制で応募が今日もう始まってます。今予定って書いてますけど、先ほどホームページを確認したらエントリーがスタートしておりました。なるほど、これが来年の1月14日までエントリー、されております。なお詳細につきましてはこちらの東海に2015ホームページにて、随時更新されてまいりますので、ぜひこちらをご確認ください。はい、すごいドキドキですけれども、他にも何か情報ありますか。はい、果たして年内稼働できるのか。あ、その話題もあった。はい、言ってましたね。メルティ、はい、メルティブラッドの最終録ですと、明日までちょっと正直配色濃厚ですが、おいおい、のっさん、まだ諦めてないよ。まだ諦めてないよじゃないです。
そういうもんですかこれ。アクトレスアゲインカレントコード、こちらは、3カ所で、ロケテスト開始開催中ですので、無事終わるようにお願いします。あと2週間ありますから、なんとかきっとなりますよ、うん、お願いしますと、はい、そして、はい、ガード関連含む細かな調整をしましたブレードアークス、1.1 バージョンですね、うん、はい、こちらの方は、あ、すみません、19日金曜日となってますが、ね、実は、はい、本日から稼働開始しておりますので、よろしくお願いします。本日ね、もうすでに稼働してるんですね、はい、すごい台本通りガッツポーズしてくれた。それはもう真面目ですから。真面目で、ああ、そっか、宇野さん真面目だから。そうよ、もう日本を支えてきたサラリーマン代表ですよ。素晴らしいです、はい、素晴らしい、はい、そして最後に好評開催中の、恋姫演舞全国大会の次回予選はフリーダム横浜で今週末日曜日に開催です。多数のご参加お待ちしております。はい、はい、というわけで今日も盛りだくさんでお届けしましたけど、いかがでしたか。あ、俺に振ってる。いや、まあ、でも本当にね、東海2でいきなり開幕戦ができるっていう、そうですね、これ本当に名誉のことなの で、はい、ぜひ、こちら格闘ゲームファンの方にもいろんな自分のね、うん、大好きなゲームを見ていただけるチャンスですので、ぜひお越しいただければと思います。ここでやっぱりいいプレー見せれたらね、またその人の存在価値も変わってきますからね、うん、あと僭越ながら斎藤実況で出ますので。なるほど、これね、斎藤さんも見てこの名前で出ますよ。この中からこの難しい漢字で出ますから。ああ、セクツーじゃねえ。ちゃんと読め。セクツー1斎藤ですね。頑張ってください。セクツー1斎藤、はい、頑張ってください。よろしくお願いします。宇野さんもなんとか稼働できるように頑張ってくださいね。まだ負けてないよ。負けてないよ。頑張れ。というわけでここまでは超 AP チャンネルのコーナーでした。セクシーさんもありがとうございました。ありがとうございました。いつも面白い、いつも面白い、はい、この後は高橋